やっぱり仕事終わりのビールは最高。嫌なことが吹っ飛ぶ。ブラックワールド。キズエ、お父さんはアルコール依存症です。いつも怒ってごめんなさい。こんなお父さんにできることは依存症の怖さを伝えることです。シズエにもお父さんの血が流れています。アルコールで人生が狂うかもしれません。十分に気をつけてください。さようなら、お父さんよ。ふざけるな。あんたのせいでお母さんも私もどれだけ苦しかったか。父はアルコールに溺れて転職に就かず、酒がないと言っても家族に暴力を振るっていた。こんな思いはもう絶対にしたくない。父が家を出て行ってから私は必死に幸せをつかもうとしていた。やっぱり仕事終わりのビールは最高。嫌なことが吹っ飛ぶ。毎日飲んでも1本だけなら大丈夫だよね。遠い昔の記憶からお酒に対して嫌悪感を抱いていたのだけど、成人して気づけば自分もお酒の虜になっていた。ユージからだ。来週には一緒に住むんだよね。よし、この部屋とももう少しでお別れだから、今夜はパーッと行きますか。恋人のユージとの同棲が目前に迫っている。嬉しい反面、気ままな一人暮らしが終わることに寂しさもあった。そして何より、ユージはあまりお酒得意じゃないし、私も控えなきゃだよね。ちょっと雨宮さん、発注数間違えてるわよ。もうしっかりしてよね。え、これって私じゃなくて先輩の担当ですよね。うるさいわね。あんたのせいでミスが起きたのよ。このこと上司に報告しておくから。そんな、くそ、お酒が飲みたい。私が責任取らないといけないのよ。あー、でもなんかもうどうでもよくなってきた。そうだ。どうした？私幸せだなって思ってさ、ユージに伝えたかったんだ。ああ、もしかしてもう飲んでる？俺まだ仕事中でさ、それにあんまり酔っ払うまで一人で飲まない方がいいんじゃ。そんなこと気にしない気にしない。ユージも私のおおらかさが好きって言ってくれたじゃん。まあね、じゃあ悪いけどまたかけ直すから。楽しい気分なのはお酒を飲んでいる時だけで、酔いが覚めると現実に引き返される。これ私が送ったの？最低じゃん。このままだと友人に嫌われちゃう。てか人としてこんな行動を取ったらまずいと思う。よし、今日から禁止しよう。昨日はごめんなさい、反省しています。だから私禁止するね。うん、応援してるよ。自分ではそんなにお酒を飲んでいる自覚がなかったので、簡単に禁止できるはずだったのだが、いつもはここでビール買ってたんだよね。でも我慢。あれ、手が震えてうまくつかめない。なんだか頭痛もするな。ちょっとぼーっとしてないで早く集計してちょうだい。聞こえてるの？結婚間近だからってふぬけてんじゃないわよ。お酒が飲みたい。様子がおかしいことは分かっているのに、お酒が飲みたくて仕方がない。お酒飲みたい。酒。自分の意思とは無関係に脳内にアルコールを欲する回路ができた結果なのだそう。大丈夫だよね。
罪悪感はあったが、お酒を飲むとそんなこともどうでもよくなる。そしてさらに事態は悪化していく。虫がどうしたんだ、大丈夫か。私はアルコール依存症により、虫が全身の毛穴から湧き出して皮膚の上を這い回る計画を起こしていた。末期症状まで始めていたのだ。アルコールで人生が狂うかもしれません。十分に気をつけてください。やめて、あんたと同じはずがない。私はアル中なんかじゃない。しずえ、一体誰と話してるの。あのね、君はアルコール依存症だよ。違う、絶対違う。あんな親父と一緒なわけない。一度ご実家に帰ってゆっくりと治療するといい。今までよく頑張ってきたから、少し休んでもいいはずだよ。なんでそんなこと言うの。私大丈夫だよ。これからユージと二人で暮らす予定でしょ。今の姿勢に一番必要なのはアルコール依存症の治療だよ。私、ユージ以外に誰も頼れる人がいないの。酒癖が悪い親父のせいで苦労したお母さんに、私までお酒でおかしくなっちゃったなんて話せないよ。わかった、それなら俺がサポートするから、一緒に治そうな。ユージ、ありがとう。私はユージの勧めで病院を受診してアルコール依存症の治療を開始した。お酒を飲みたい激しい欲求と戦いながら、過去の家族のトラウマも癒している。仕事も休職してストレスもないはずなのに、なんかイライラするな。まあ今が一番幸せだからいいか。ぐはーっと一発、爽快のど越し。飲みたい。まだ治療には時間がかかりそうだけど、少しずつ前の自分に戻りたい。俺の名は熊本。今日も眠いな。おはようございます。今日も眠そうに目をこすりながら出社した。俺は学生時代から勉強も趣味も夜の方がはかどる夜型の人間というやつだった。社会人になっても変わることはない。今も夜中心の生活を送っていた。仕事は営業、普通に昼間の仕事だ。幸い一人暮らしなので、夜遅くまで起きていても家でうるさく言う者は誰もいない。外回りかったるいし、午後からにしよう。俺は今日も書類仕事をしているふりをして、午前中はダラダラと過ごすことにした。朝から元気に外回りに出かけるやつも大勢いる。上司に声をかけられた。おーい熊本、お前は午前外回りはしないのか。いやー、偶然アポが取れたのが午後ばっかだったんすよ。俺はとっさに言い訳した。そして書類を読んでいるふりをしながら頬杖をつき、半分居眠りしていた。午前は眠気との戦いでとても仕事にならない。最近は食事と入浴を終えた後にゲームするのが日課になっている。21時頃から日付を超えるくらいの時間帯が一番ゲームをしているユーザーが多くて、プレイが盛り上がるからだ。定時に帰宅すると早すぎるので残業することも多い。午前にサボった分の仕事ができるし、残業代ももらえるし、ゲームもベストなタイミングで始められる。一石三鳥だな。いやー、俺がこの部署じゃ一番遅くまで残ってんな。一番頑張ってんの俺なんじゃね。なんとなく深夜のテンションになってきて気分がいい。さーって、今日も仕事頑張ったし、ゲームするか。一人でプレイすることもあるが、パーティーを組んでプレイすることの方が多い。メンバーは学生時代の友人のこともあれば、その日偶然知り合ったユーザーのこともある。やっぱ大人数でプレイすると楽しいな。最高だぜ。パーティープレイをすると白熱することが多く、なかなかゲームをやめられず、つい夜更かししてしまう。くー、生きてるって感じがするぜ。ゲームが最高のストレス解消法だ。悪い、俺明日も仕事だし、そろそろ落ちるわ。じゃあ俺もまたな。パーティーのメンバーから次々に声をかけられた。の、またな。俺も別れの挨拶を交わし、何気なく時計を見た。
もうこんな時間か。今日は久しぶりに少し早めに寝ることにするか。俺も明日仕事だし、何時間もぶっ続けでゲームしていたのでさすがにだるい。それに目を閉じてもチカチカする。興奮でなかなか寝つけない。なんか早寝ってもったいないよな。社会人になっても学生時代のノリが抜けない。それでもアラームをセットしているし、会社に寝坊だけはしていなかった。会社の始業時刻は8時だ。連日夜更かししているので午前中は眠くて仕事が進まない。一応気をつけているつもりだが、ケアレスミスも目立ってしまう。上司から注意を受けた。熊本君、ケアレスミスが目立つよ。明日は大事な取引先とのミーティングもあるんだ。しっかりしてくれよ。はい、以後気をつけます。すみません。ったく、ただでさえこっちは眠いってのに、朝っぱらから説教とか勘弁してくれよ。それに大事な取引先とのミーティングなんて重要な案件忘れるわけないだろう。俺は午前はダラダラと過ごした。仕事に集中できるようになるのは15時を過ぎたあたりからだ。よし、遅れた分を取り戻すぞ。明日のミーティングの書類作りもあるし頑張らないと。夜が近づいてくると元気が湧いてくる。今日もやる気十分で仕事を頑張る。にしても最近午前中の勤務態度をよく注意されるな。上司だけでなく先輩にも注意されるようになってきた。夜更かしやめないとな。でもな、まあ寝坊とかの大きなミスは一度もしてないし、まあいっか。こうして午後からは頑張ってるんだし、まだまだ夜更かししても大丈夫だろう。その日はミーティングの資料作成に手間取り、帰宅がいつもより遅くなった。ああ、もうこんな時間か。ゲームが一番盛り上がる21時を大幅に過ぎてんじゃん。頭の片隅に明日は重要なミーティングがあるという情報が浮かぶ。いやいや、仕事頑張ってストレス半端ないし、こんな時こそゲームしないと。俺はいつも通りゲームをプレイすることにした。やっぱみんなでプレイすると楽しいよな。おい、次どこ行く？いや、さすがに今日はもう落ちるわ。熊本のテンションに引っ張られてちょっと長くやりすぎたし。俺も悪いけどここまでな。次々にパーティーメンバーからそう言われて俺は驚く。え、まだ午前1時くらいだろ。驚いて時刻を確認するともう軽く2時を回っていた。あー、そっか、今日はプレイし始めるのが遅かったから。そういうこと。じゃあ熊本、またな。ああ、お前らまた一緒にプレイしようぜ。俺たちは別れた。かそり始める時間帯だし、一人でプレイするのもつまらない。しゃあない、俺も寝るか。しかし今日のゲームはいつも以上に白熱していた。あー、興奮して全く寝つけないな。俺は仕方なくスマホをいじる。ちょうど俺がプレイしていたタイトルのゲーム配信をやっていた。適当にそのプレイを眺める。こいつ下手だな。先ほどまでの白熱したプレイを思い出し、余計に眠れなくなってしまった。まぶしい。え、俺寝落ちしちまったのか。スマホを握ったままだ。いつ寝たのか全く記憶にない。アラームもセットし忘れたようだ。何気なく撮ったスマホでゲーム配信を見てしまったため忘れていたのだ。外は完全に明るい。恐る恐る時計を確認した。9時？もう遅刻確定じゃん。驚き慌てていた俺はやっとスマホに着信があったのに気づく。始業直後から上司と先輩から何度も着信があった。一気に血の気が引く。うわ、やべえ、どうしようどうしよう。俺は急いで出社した。遅い、今何時だと思ってるんだ。社会人としての自覚はあるのか。たるんでるぞ。いつまで学生気分でいるつもりだ。カンカンに怒った様子の上司と先輩から次々に叱責が飛ぶ。すみませんすみません。俺は何度も頭を下げた。しかし上司と先輩の叱責は止まらない。周囲の同僚たちも非難の目を向けてくる。だんだんと説教するこいつらに腹が立ってきた。ちっ、いつまで怒鳴ってんだよ。たかが寝坊だろ。
俺が開き直った様子を見せ始めた頃、上司が怒鳴った。今日は取引先を招いた重要なミーティングの日だぞ。あれほど前日から注意しておいたのに。俺はすっかり忘れていた。遅刻して頭が真っ白になっていたのだ。上司と先輩が怒っている理由は何も初めての遅刻を咎めているだけではなかったのだ。今日は朝から俺を含むメンバーで取引先とミーティングする予定だったのだ。お前が遅れたせいで資料が足りなかったんだぞ。上司の怒声に先輩の叱責が続く。それに担当者であるお前がいなかったから説明できなかった部分もあるんだ。担当者としての自覚はあるのか。今回の一件でその取引先の信用を失って契約を見送ることになってしまったんだぞ。今回のミーティングは俺が遅刻さえしなければ 100% 契約が取れる内容だったのだ。取引先との大事な打ち合わせをすっぽかした俺は普段の行いもあって信用がガタ落ちしてしまった。上司や先輩から完全に信用を失ってしまったのだ。俺は営業から外された。簡単な事務作業などを行う部署に異動となった。その後さらに本社からも異動となった。地方でやりがいのない雑務ばかりの部署で働くことになってしまった。あの時遅刻さえしなければ、ゲームさえしなければ、うつうつとした日々を送ることになった。あれから俺は深夜まで寝取りをするようなことはなくなった。もちろん遅刻もしていない。しかし一度失った信用を取り戻すことはできなかった。どれだけ真面目に午前も働くようになっても本社に戻してもらえることはなかった。畜生、あの日夜更かしさえしなけりゃこんなことには。休日の前日だけにしておけばと今更思っても遅すぎたのだった。ここまで見たお主らは見込みがある。チャンネル登録をしていくがよい。